はい、今回の動画なんですけれども、つむつむの動画で、11月17日より、第2弾のセレクトボックスが、開催されるんですけれども、これがですね、ミッキーのみのセレクトボックスとなっております。で、公式のね、情報、あると思います。あるんですけれども、一応ね、もう、確定しておりますので、とりあえず各スキルの、どんなスキルなのかっていう、説明とですね、中身はね、何が来るのかっていう、予想をね、していきたいと思います。一応ね、スケジュール的にはこんな感じで、どうでしょう。第3弾のセレボがもしかしたらあるかもしれないんですけれども、おそらくこの日程で終わってしまうんじゃないかなと思います。ということで、行きましょう。つむつむの、こちらね、説明していきたいと思います。で、まずね、確定しているのが、アニバーサリーミッキー、パレードミッキー、ファンタズミックミッキー、クラシックミッキー、豆の木ミッキーです。で、あと自分持ってないんですけど、デルミという、D23 スペシャルミッキーみたいな、確か名前だったと思うんですけど、通称デルミと皆さん言ってるんですけど、それですね。その6体が、公式の画像に載っていますので、それは確定というところになっております。で、一応ね、ミッキーセレボ、去年のだと確か10体のラインナップで、で、ハロウィンボックスも、10体だったので、一応ね、特別な、セレクトボックスはきっとね、10体でまとめてくると思いますので、今回も10体かなと思います。なので、まず、どのツムが入ってきそうかなっていうのを説明していきたいなと思います。説明とか予想していきたいと思います。とりあえず6体は確定していて、でね、勇者ミッキーは来ないですよね。おそらくね、先月、の新ツムで来てます。で、王様も一応キングダムハーツのツムなので、これも多分ミッキー扱いではないんじゃないかなと思います。で、ホーンハットミッキー。こちらね、先月セレボで来てるのでないかなと思います。あと、カボチャミッキーもね、先月のセレボで入ってるのでないかなと思います。で、クリスマスミッキーもね、時期的にないかなと思うんですけど、最近の運営さんは、季節外れのものを結構入れてくるので、もしかしたら来る可能性があるかなと思います。一応ね、それを考えていくとですね、パイレーツミッキー、蒸気船ミッキー、三重士ミッキー、この3体。この3体と、コンサートミッキー、ソーサラーミッキーが、のどれかがね、5体のうち4体来るんじゃないかなと思います。で、三重士ミッキーはね、ずっと来てないので、これはほぼほぼ確定だと思います。で、蒸気船ミッキーもね、なんだかんだ来ると思って、パイレーツミッキーもね、割と復活してるので、今回はパイレーツミッキーが外れるんじゃないかなと思います。パイレーツミッキーの復活が結構多かったんで、コンサートミッキーとソーサラーミッキーはね、多分入れてくるんじゃないかなと自分は予想しております。はい、ということで、一通り、これで10体揃ったかなと思いますので、一応ね、自分の、予想としてはその10体となります。ではね、まず、アニバーサリーミッキーから説明していきたいなと思います。アニバーサリーミッキーなんですけど、数箇所でまとまってツムを消すよというところなんですけれども、ジャイロを使うとね、消消がアップするということなんですけれども、これがね、なかなかの晩成型のスキルで、自分スキルレベル4でもね、全然コイン稼ぎができません。はい。多分スキルレベル5、6で化けてくるツムだと思うんですけども、
はい、あのスキルマだったらねまんま言ってる人もいるらしいので、はい、まあ、あの強さ的にはねめちゃめちゃ強いということになっております。まあ、ただジャイロの扱いが苦手な方はあまりおすすめしないかなという、ツムとなっております。あとねこれ去年、登場したツムで初めてね復活するので、持ってない方はねぜひ持っていきたいと思います。持ってか引いておきたいところですね。で次、パレードミッキーですね。まあ、こちらはね、前回も、ピックアップガチャで復活したんかな。はい。フィーバーが始まって、横ライン上にツムを消せようという、スキルなんですけれども、まあ、コイン稼ぎはね、まあ普通できなくもないけどっていうところですね。はい。まあぼちぼちです。まあ、ぼちぼちですけどね、スキル演出的にはねめちゃめちゃいいです。エレクトリカルパレードが流れて、エレクトリカルパレードのねあのね機関車列車がねパーって横切る演出で消去してくれるので、はい、かなり演出的にはとてもいいです。で、次ファンタズミックミッキー。自分的にね一番のおすすめはファンタズミックミッキーかなと思います。まあ、アニバーサリーミッキーちょっとスキルまで使ったことないので、ちょっとはい、強さがあまり実感できてないんですけど、ファンタズミックミッキーに関してはスキルレベル低くてもまあ割と使えます。あの効果時間がもし短かったとしても、短くてもね消せます。なぞりが早い人とか、あとはですね、3チェーンでも消すとですね、時間が止まるので、まあ、その間にね、どこを次消すかっていうのを確認できるっていうところが、まあ、このツムの強さで。で、自分スキルレベル5で、スキルレベル5で、54で、7600枚出たというぐらい強いので、でスコアもね54のみで2000何万か確か出てたと思います。はい、というぐらいまあ強いですけれども、ちょっと時間効率的にはあまり良くないという、まあでもねかなりおすすめのツムとなっております。曲もねめちゃめちゃかっこいいです。で次クラシックミッキーです。まあ、これね自分実はね結構好きなツムで、はい、こちらねランダム消去なんですけども、消去数が固定なんですよね。まあこれ消去系で固定っていうところが、まあ、やっぱね皆さん自分よく言ってるんですけど、固定消去は強いというところで、スキルレベル4の動画も出しているんですけど、これねタイムボムが、まあ、単純に2個狙えるっていう、まあ、スキルでもあるので、はい、狙えてさらに繰り越しがしやすいっていう、ところがね、まあ、かなり、まあ、強いかっていうとあれなんですけど、まあ、強さを秘めてますね。はい、面白い、使ってて面白い自分的には。はい、一応そういうツムとなっております。で、次豆の木ミッキー。豆の木ミッキーなんですけどね、スキルレベル4で、どうすかね、使える時と使えない時があって、この出てきた魔法の豆をタップして周りのツムを消すっていう書いてあるんですけど、そのね範囲がね微妙にまちまちで、ちょっと法則性がいまいちつかめないんですけれども、消すときはね30何消去とか、してくれるときもありますので、まあ、毎回それが出てくれるんであれば、クソ強い、ツムとなっております。スキルレベル4なんでねまだまだ成長するんで、スキルマだったら結構もしかしたらね自分思ってたよりもしかしたら強いかもしれないですけど、まあ、スキルレベル4だったらまあ普通かなと思います。で次、ソーサラーミッキー。帽子の数だけタップして周りのツムを消すよ。ちょっとこれ日本語おかしくね。帽子の数だけタップした周りのツム、なんかおかしいっすよね。なんか日本語おかしくないですかこれ俺の勘違いかな。まあ、自分スキルレベル1で効果範囲も狭いのでまだまだ使えないんですけれども、まあ、スキルもだと割と使えるらしいです。はい、まあ、どっちかっていうと多分スコア向けだと思うんですけど、はい、まあ、それでも割と強いらしいです。昔はランキングで上位の方にいたツムなので、はい、まあ、おすすめといえばおすすめです。まあ、最近ずっと復活してないので、来てくれたらね、はい、
いいんじゃないかなと思います。で、帽子の数だけタップしたってマジで謎ですよね。気になるな。で、次こちらコンサートミッキー、出てきた音符をタップ、周りのスムを消せようということで、まあ、こちらもね自分スキルレベル1なので、まあ、強さはまだ見出せてないんですけども、なんかねこれねスムのレベルによって若干ね強さが変わってくるらしくて、はい、一応ね特殊な感じの、まあ、スキルとなってるみたいです。で、そう音符にもね色があってね、ピンクが一番ケツらしくて、まあ、それの出目っていうか、まあ、ピンクが出る確率がこのツムレベルに結構関係してるらしいので、まあ、ツムレベルを上げれば、まあ、ピンクばっか出てきてくれるのであればね、かなり、まあ、またね強くなってくるんじゃないかなと思います。はい、まあ、レベル上げは、コンサートミッキーに関しては重要らしいです。はい、ということで次、まあ、勇者ミッキーはどうしましょうか。勇者ミッキーはまあ出ないと思うので説明は省略しましょう。王様も省略しましょう。三重士ミッキー、こちらね斜めや、縦やライン上にツムを消すよとなぜか逆にしてしまったんですけど、これね縦ライン消去して斜めライン消去して斜めライン消去して最後ね縦斜め斜めっていう、まあ、全消ほぼ全消去っぽい消去をしてくれます。はい、まあ、とりあえずね4回目のスキルに関してはめちゃめちゃ強いけど、まあ、それ以前のに関してはまあ使えないので、まあはい、強いけど強くないみたいな、ポテンシャルは持ってるけどなんかなっていう感じのツムです。はい、ちょっと自分もスキルレベル3なので、もしかスキルマーとかだったらね、もしかしたらえぐいぐらいコイン稼げるかもしれないですけど、はい、一応そんな感じのツムとなっております。で、蒸気船ミッキーですね、こちら画面下のツムをまとめて消すんですけれども、まあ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 これは弱い、まあロッツォみたいな感じですよね。はい、スキルの消去に関してはね、まあそんな感じとなっております。で、ホーンハットミッキーとカボチャミッキーはまあ多分、セレボでラインナップしてたので前回先月か、はい、まあここはないかなと思うのでスルーさせていただきます。クリスマスミッキーもまあ多分クリスマスだと思うので省略しようかなと思います。で、最後一応パイレーツミッキーですね、来る可能性はまあ低いかなと思うんですけど、結構ね復活する回数が多かったので今回は今年か、はい、まあそれでもですね、これスキル演出がねかなり神がかっていてとても、楽しめるツムとなっております。はい、コイン稼ぎもね多分割と優秀だと思いますし、ボムもね巻き込んでくれるので、まあ、スコアボムを巻き込めば、まあ、スコア出しも割とできるというツムとなっております。はい、ということで、まあ、一応ね一通り説明させていただきましたが、まあおさらいで言うと、予想まず確定してるのが、あ違う、最後にデルミです。ちょっと自分持ってないですけど、デルミなんですけど、デルミ、はい、消去してくれます。で、なんかね虹とか赤とか青とかあるらしいんですけど、虹が出るとめちゃめちゃ消してくれて、まあその次に赤が消してくれると、その次に緑という感じで、まあ、なかなか面白い、ツムとなっております。で、自分持ってないので、ぜひね、今回、コイン稼ぎ頑張ってますので、スキルマンを目指してね、頑張っていくんですけれども、はい、デルミはね、なかなかスキル演出も凝っておりますので、はい、ぜひとも欲しいツムとなっております。で、はい、一通り説明させていただいて、まあ、おさらいとしてね、予想ツムとしては、まあ、確定しているツムとしては、まず、デルミと、アニバーサリーミッキー、パレードミッキー、ファンタズミックミッキー、クラシックミッキー、豆の木ミッキーが確定しているというところで、6体が確定していると。で、ラインナップしてくる数なんですけども、自分は10種類と呼んでいて、まあ、その中は残りの4枠としては、ファンタズミックミッキー、あ、ソサラミッキーか、ソサラミッキーと、コンサートミッキーですね。はい、で、三重士ミッキー、
蒸気船ミッキー、パイレーツミッキーが入ってくるかなと思います。これでね、はい、10体となっております。はい、じゃあそんな感じで、皆さんもね、コイン稼ぎ頑張っていきましょう。またあの中身、判明しましたら、情報の展開をさせていただきます。はい、ということで、今回はミッキーボックスの、まあ、予想とね、なんだ、考察なんかな、まあ、スキル説明ですねをさせていただきました。はい、ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録、高評価お願いいたします。